大きなな者の短歌、思い切りそり身で仰ぐ鉄塔の先端鋭く鳥をそぎにき、憂いすぎの桃の匂いの上り立ち、こね合わされて昭和はあるも、波は波の風は風の形のまま止まり、闇を迎える無双国限。博多湾巡る長距離ランナーの足の形が草刈り釜に似る。荷を放る男の腕が骨張ると高圧線は午後へたるんだ。鞘遠藤の筋を取りつつ背中中で義眼の視線を感じている。道の端にヒールの修理待つ間、チューブラリンのつま先を持つ。9月、例えば丸椅子の置き場を変える、さりげなくまた確実に。霊柩車が雨水跳ねて走り抜け、静かに水が元に戻る間。セーターを取り出しやすいところから引っ張り出してとりあえず着る。町外れ不燃建材売る店のすりガラスから犬の目光る。鳥の目に椅子くめられたる冬の夜に、薄手茶碗の割れる音聞く。生と愛悲しきものか、草陰の迷いの貴重、鶴にたゆたう。壮烈の雪すぎがてに、殻たちの身をもぎ取れば、空は澄みたり。寒の乱、冷え極まりてたちまちに、悲しみとなり、明日割られる。世界地図に衛星中立国の薄緑、漠然と見てからページを閉じる。地獄極楽絵図見せられても黙ってまな板のぬめりを洗う。